拍が吹いても剥げない国産仏壇輪島漆器仏壇店の永田幸喜でございます。ありがたいことにですね、お数珠お年寿のリフォーム修理ご注文いただきました。誠にありがとうございます。お数珠はですね、糸切れ房交換できます。そうやって定期的にメンテナンスしていただければ親子3代100年使えます。よろしくお願い申し上げます。